は久しぶりに白いご飯が食べたいので、カレーレトルト。あ、焦げたね。いいんじゃない？じゃあ裏返しにしとくか。焦げ具合です。焦げ焦げ。じゃあよそうか。完成。レトルトカレー卵のせとお焦げのついたはいはいご飯とたくあんと、これは夫が今朝作った春雨サラダ、レタスたっぷり敷きました。こんな感じです。ベジファーストしてます取らないでくださいねえらん、お父さんベジファーストしてる。何？みかんもらってますね。なんかね。